こんにちは。整理収納アドバイザーの七尾明子です。今回は子供部屋にストック品が溢れたお宅のお片付けビフォーアフター事例についてご紹介します。このチャンネルでは収納や片付けを中心とした暮らしに役立つ情報を発信していきますので、ぜひチャンネル登録をよろしくお願いします。今回お伺いしたのは 3LDK のマンションに3歳の息子さんと3人家族でお住まいのお宅です。洋室1がママの部屋兼お子さんとママの寝室。洋室2がパパの部屋。そして洋室3が子供部屋という部屋割りにされていましたが、お子さんがまだ小さいこともあり、子供部屋にふるさと納税で買った大量の日用品ストックや置き場の決まっていないものが溢れて物置部屋状態になってしまっていることにお悩みでした。居室スペース以外の収納はキッチン横の物入れしかない間取りでしたが、奥行きが意外と浅く、棚板も少ないため、うまく活用できない状態になってしまっていました。まずこちらはリビング横にある子供部屋です。ここには収納家具を置いてお子さんの服などを収納されていましたが、ふるさと納税の返礼品のトイレットペーパーが大量にあり、置き場がないため、この部屋のあちこちに点在して床浮き状態になってしまっています。トイレットペーパー以外にもボックスティッシュなどの消耗品も床置きになっています。他にも水遊び用のプールが入った大きな箱や、使わないため手放す予定の照明などのかさばるものもやはり置き場がなくここに置かれてしまっています。また、この部屋にはクローゼットがついた間取りになっていて、お子さんのアウター類や工作の作品、オフシーズン服などが収納されていましたが、お子さんのもの以外にもママが使っているミシンの空き箱や季節用品のツリーの箱、アイスパックが入った箱などお子さんのものではないかさばるものがクローゼット内で場所を取ってしまっています。また、クローゼットの枕棚には IH コンロや中身がわからない大きな箱も置かれていました。続いてこちらはリビングです。こちらは主にお子さんの遊ぶスペースになっていましたが、お子さんが体調を崩した時などにたまに使う布団の置き場がなく、リビングに出しっぱなしになってしまっていて、できればこれもしまえるようにしたいとご希望でした。また、その奥にはもともとテレビ台だったという棚が置かれていましたが、その一角には普段出入りのある短期書類や中期書類が入ったボックスが置かれていて、リビングの一番奥にあるため、動線的にアクセスしづらそうでした。続いてこちらはキッチン横にある物入れです。こちらは奥行きが30センチ程度しかなく、意外と収納できるものが限られる作りになっていて、一番下の段は高さがある脚立がスペースを取ってしまっていたため、かなりもったいない状態になってしまっています。脚立の横にある洗い替え用のキッチンマットはここにあるのが便利とのことでしたが、脚立の奥には使っていない板なども収納されていました。また、こちらの物入れは高さがある割に、もともとついている棚板が3枚しかないため、ご自身で棚板を買って追加された箇所もあるとのことでしたが、真ん中の一番取りやすい段は棚板で空間を仕切れないこともあり、掃除用品が積み上がっていて取り出しづらくなってしまっています。また、一番上の段は右半分にルーターが置かれていましたが、その横にテープやゴミ袋などがごちゃっと置かれてしまっていました。そしてこちらはママとお子さんの寝室としてお使いの洋室1のクローゼットです。ここには基本的にママの洋服類が収納されていましたが、その中にお子さんの3軍のおもちゃも混在していて、こちらはできれば子供部屋に集約した方がおもちゃの所有量が把握しやすそうでした。また、おもちゃの箱の一部は空き箱で、こちらは畳んだり処分することもできそうでした。このような状況を踏まえて、各スペースの役割や使い方を見直しながら、物置化した子供部屋を改善するべく作業をスタートしました。では、早速作業をスタートします。今回はもともとママと2人で作業する予定でしたが、当日パパもお休みを取ってくださったため、ご夫婦一緒に作業していただくことになりました。まずは子供部屋に床置きになっているものをリビングに出しながら分類していただきます。分類は、まずはママのもの、お子さんのもの、家族共用のものと一別に分類していただき、家族共用のものはさらにカテゴリーで分けて置き場所を決めていきます。
それママのだからわかんないの。違う。私が今置くからさ。これやんそれ私がやるから。これってまだまだちっちゃいね、これね。じゃあそれは処分でいいんじゃない？これアイスパックは何おっしゃってましたっけ？これ病気してた時に使ってたやつでももうお子さんのものでは少なくともない。はい。捨てちゃっていいんじゃない？いや譲る。じゃあママのとこへ。これはいらない？ゴミでいい？早速写真に撮っていらっしゃる。素晴らしい。なんかあそこの書類の短期中期という動画の内容を修正していただいてる感じがすごいしてありがとうございますっていうなんか写真に撮って思い出は処分で素晴らしいと思う。これって何のやつだっけ？多分ベビーカカーシートです。エアラブも捨てちゃおう。ー？それはママフライパンスタンド、これはいらないよね。今使ってるやつの一部。パーツだけなんか袋とかにまとめてこうコンパクトにできるといいかなと思うんですけど、なるほど。箱が結構多分かさばっちゃうんですよね。本体が大きいんで。あとこの辺の箱類なんですけれど、全部空いてると思うんですけど、畳んで残したいもの、そもそもいらないもの、あと畳めないものとあると思うんですけど、その辺を見分けていただいて、じゃあこれは処分。スライダーももう捨てちゃっていいよね。いやもう譲る時間の時だからこれ置いといた方がいいよ。箱で言うとトーマスは今も遊んでる感じ。譲るとしまわなくて大丈夫。はい、大丈夫です。箱物で残すのものってありそうですか？この辺とか。どうしようかな。これもいらないよね。いやこれはあった方がいいよね。片付け袋あるけどこのやつあった方が。説明書として知ってた方がいいみたいなことですかね。じゃあ畳んじゃって大丈夫。畳んで大丈夫です。まあそうだね。じゃあそうだね。スキャンしてさすがそれでいいかな。素晴らしい。あとはこの辺のなんか大きい袋ってこれアイロン台か。はい OK です。このお尻拭きは今4パックありますけど、だいたい量そのぐらいですか？もっと増える時あります？そうです。箱狩りするので増えることは。なるほど。じゃあ結構増える時はドカッと。トレーニングが終わればそんな変わらないんですけど、これのおむつの大きいパックって今日はない感じですか？今日はもうちょうど使い切った感じで。なのでこれのパックがまだ増えるってことですよね。そうですね。何パックぐらいあるんでしたっけ？2パックぐらいですかね。今相手そのお布団の横がストックのおむつとか消耗品系を置くとして、空いてるスペースが下とあと上の一角なんですよ。で、出し入れしやすいのは当然下になると思うんですけど、この思い出系のものとあとこういう2軍のおもちゃ、どっちが下にあってほしいですか？どっちが下がいい？思い出系？思い出系は多分なかなか使わない。じゃあ上でいい？じゃあ2軍のおもちゃ下でいい？じゃあ2軍おもちゃを下。じゃあお子さんのものはだいたいしまうべきものはしまえたかなと思いますので、じゃあちょっと消耗品を少しやっていきますね。大量にあるストック品の置き場所として目をつけたのが、ママの寝室のベッド奥のデッドスペースです。ここにはもともと処分を検討中のものが一時置きされていましたが、かなりスペースがありそうだったので、ご相談の上、こちらにストック品を置くことにしました。で、そうですね、トイレットペーパーをじゃんじゃんこのお部屋の前に持ってきていただいて、あとミシンの箱もあったと思うので、実はたくさんあったふるさと納税のストック品はパパが注文しているのだそうで、
パパにも物量を把握していただくために、ママの部屋だけでなく、パパの部屋にも収納したかったのですが、今回はパパの部屋は作業対象外だったため、一旦ママの部屋のデッドスペースにまとめることにしました。ベッドの後ろにサクッと入ってしまいました。いいのか悪いのか、はい、置けちゃうっていうことがバレてしまいました。で、これ IH は、使用頻度としてはどのぐらいなんでしたっけ？冬に使う感じですかね。ベース。冬は結構使います？はい。じゃあ、奥にしまい込むよりは廊下収納のところにあった方がいいですかね。はい、わかりました。この辺のママのものコーナーになんかこうすごいいろんなものがあるんですけど、収納しないといけなそうなもの、手放す予定で一応ママのものみたいなのが結構あると思うんですけど、電気とか。だから、手放すので、ママの部屋に一時置きはするんですけど、収納場所は考えなくていいものと、収納場所考えないとちょっとじゃって帰った後に困っちゃうみたいなものとで、ちょっと分けていただけると助かります。わかりました。で、アイロン台ってどのぐらいの頻度で使います？最近使ってないですね。じゃあ後ろの方でも大丈夫ですか？はい、後ろの方でも大丈夫です。アイロン台もこの IH もこう、縦向きに置けなくて置くような台で、なのでこう後ろにこう重ねちゃうしかないので、じゃあちょっとそれはもうしょうがないという感じで。ママ残った子たちを、これは場所必要で、これは一時的なんで別になくて大丈夫です。場所必要なものは中身内訳どんな感じですか？ラッピングみたいな。じゃあまあ個人っちゃ個人ですけど、そのまあ共用の仲間に近いっちゃ近いみたいな感じなんですかね。いや、もう完全に個人でしか使わない。使用頻度ってどうですか？たまに私が思い立つとイベントがあったりすると、例えばクローゼットの上段とかでも構わない。そうですね。今クローゼットの上段のおもちゃの箱があったところが空いてるので、そことかにもしちょっと見ていただいて入れられそうだったら、自分で分かるようにも入れちゃっていただいて。そしてここからはいよいよ終盤戦。最後に残ったご家族共用の小物類を物入れに収納していきます。今回、棚板の代わりとして事前にご準備いただいたのが、ニトリの伸縮フリーラックです。こちらはもともと洗面台下用として売られているものですが、横幅や高さが調節できるため、収納棚で棚板代わりとして使うこともできます。こちらを物入れに置いてみて、棚の高さを少し調節します。そして、もともとお使いだったものと同じトリムバスケットも新たにいくつか追加で購入していただきました。こちらを使って残った小物類を分類しながら収納していきます。こういうのって何を入れとくのにいいですか？結構出し入れするのがめんどくさいじゃないですか、一枚一枚。なので例えばもう入れたら、しばらく出し入れない、例えば小学生の子供とかがいるお家だったらその通知表とか、あとその症状みたいなものだったりとか、そういう基本も入れたら、パラパラパラってめくって必要な時に出すことはあると思うんですけど、あんまりその出し入れがないものの方が向いていて、で、逆に向かないのはその短期的にすごい出し入れがある、今月の予定とかって絶対毎月出し入れがあったりすると思うので、そういうのやると面倒くさくなっちゃうので、あんまりその出入りがないものを入れた方がいいと思います。なんか昔よくこれ買ってたんですけど、あんまり、そうなんです。だから結構短期種類には向いてなくて、使って中期かなっていう、年間予定ぐらいだったら年1回の出し入れで済むと思うので、いいんですけど、だからそのぐらいちょっと長いスパンで使うものを入れていただくといいと思います。そして最後に残った小物をケースに収納して物入れに配置したら、約1時間40分ほどで作業が終了。こちらがこの日処分することにしたものたちです。
これとは別に人に譲るものもあったため、捨てるものはそれほど多くありませんでしたが、不要になった箱や書類などは処分することになりました。では、早速今回のビフォーアフターをご覧ください。まず、物置状態になっていた子供部屋のビフォーアフターです。物がすっかりなくなり、子供部屋として機能できる状態に改善できました。もともとは行き場の決まっていないものが大量に床置きされてしまっていましたが、それがすっかりなくなり、掃除もしやすくなりました。続いては子供部屋のクローゼットです。もともとここにはお子さんが使うもの以外も混在していましたが、お子さんのものを収納するスペースとして再度役割を整理。置き場がなくリビングに出しっぱなしになっていたお子さんが時々使う布団は、こんな風にクローゼットの中に立てて収納できました。その横にはお子さんのお世話用に使う消耗品のストックや、長さのある2軍のおもちゃを収納。その下にはお子さんのオフシーズン服や2軍のおもちゃが入ったボックスを配置。そして枕棚には水遊び用のおもちゃの箱や水着、思い出品や工作の作品を収納しました。続いてはキッチン横にある物入れです。こちらも物の配置や収納方法を見直しました。高さのある脚立が場所を取っていてもったいない状態だった一番下の段は、脚立を移動してここに残したいキッチンマットの高さに棚板の位置を合わせたら、上の収納スペースが少し増やせました。奥には使用頻度低めのアイロン台や IH コンロを配置。そして右側手前にはアイロンや掃除道具を収納しました。もともと置き場がなくリビングの奥に置かれていた短期・中期書類は、こちらの物入れの中に置き場所を確保。動線的にもこちらの方が便利なのでチェックがしやすくなりました。そしてその右側にはかさばる掃除用品を配置しています。棚板の枚数が足りず、日用品がごちゃっと積み上がっていた真ん中の段は、伸縮ラックを追加したことで空間が仕切れるようになりました。ラックの下には工具類や住宅関係のパーツ類を収納。そしてラックの上にはテープ類や電池、キッチン周りの消耗品を収納しました。さらにその上の段にも季節の飾り物や日用品類を改めてわかりやすくカテゴリー分けして収納しています。ルーターの横のスペースがごちゃっとしがちだった一番上の段も、ゴミ袋などのかさばる消耗品をケースですっきり立てて、畳めるバケツもブックエンドで倒れないように立てて収納しました。なお、書類や布団の置き場所がしっかり決められたことで、リビングの奥のスペースも余分なものがなくなり、だいぶすっきりしました。そして大量にあったトイレットペーパーやティッシュのストック、かさばるミシンの空き箱は、寝室のベッドの裏側のデッドスペースを活用してたっぷり収納。物入れやクローゼットの中でスペースを取っていた脚立やクリスマスツリーは、お子さんの3軍おもちゃがあった寝室のクローゼットに収納。お子さんの箱が置かれていた枕棚には、子供部屋にあったママの雑貨類を収納しました。ただ、今回のお片付けでは、ストック品や季節用品は一旦ママの部屋に寄せていきましたが、このお宅の間取り的には、本来はご家族共用のものはママとパパの部屋に分散させた方が公平になるため、撮影終了後に今後の物の配置の仕方についてのアドバイスも口頭でお伝えさせていただきました。では、今回のお片付けのポイントについてもご紹介します。今回のポイントの一つ目は、家の収納の予算配分を考えるということです。今回のお宅は間取り上、ご家族共用のものが置けるスペースが奥行きの狭い物入れしかなく、かさばるものの置き場がない状態でした。そのため、スペースを取るストック品が子供部屋に溢れてしまったり、クリスマスツリーやミシンの箱が子供部屋のクローゼットに混在している状態でした。今回、改めて子供部屋はお子さんのものを置くスペース。そして、かさばるご家族共用のものは、スペースに比較的余裕がある寝室に配置するという配分にしたことで、物のゾーニングがわかりやすくなりました。マンションの場合、難度や押し入れがないお宅も多いため、
ご家族共用のかさばるものをどこに置くかというゾーニングを考えて、物の持ち方や配置を決めることが大事です。そしてもう一つのポイントは、収納スペースを無駄なく活用するということです。こちらのお宅の物入れは、数少ないご家族共用のものが置けるスペースにもかかわらず、空間がうまく仕切れず、スペースの使い方がもったいない状態になってしまっていました。そのため、高さを取りすぎている脚立を移動して、棚板の位置を調節したり、枚数が足りない棚板の代わりに伸縮ラックを使って空間を仕切りました。このように収納棚に物がうまく収納できない場合は、ここになくてもいいものを移動したり、空間の仕切り方を変えると使い勝手が改善できます。では、最後にお客様からいただいたご感想も紹介します。七尾さんの動画は以前から拝見していてテクニックを取り入れていました。今回一気に家を整えて自分の好きなことに時間を使いたいと思って依頼しました。当日は夫と一緒に参加しましたが、捨てる基準の違いもあり、思った以上に夫から手放すことを求められて少しイライラしてしまい、正直疲れを感じる場面もありました。ただ、作業後に改めて子供部屋を見ると驚くほどスッキリしていて、将来ここに息子のベッドを置きたいな、壁に息子の作品を飾るスペースを作りたいな、といった新しいアイデアも自然と湧いてきました。共有スペースの棚もさらに整い、自分なりにやっていたつもりでもまだ改善の余地があることに気づかされました。また、七尾さんに質問することでさらに改善できることを知り、片付け収納の奥深さを実感しました。最後に今後の方向性まで丁寧に教えていただき、本当にありがたかったです。今回の経験をきっかけに他のスペースもどんどん整えていきたいと思います。この度はありがとうございました。子供部屋が片付いたことで、これからのお部屋作りのイメージも湧いてきたとのこと、とても素晴らしいですね。いかがでしたか？物の配置を見直したことで、物置状態だった子供部屋もすっきり生まれ変わりましたね。最後にこの動画を気に入ってくださった方は、チャンネル登録とグッドボタンをぜひお願いします。それではまた次の動画でお会いしましょう。